今回は、スナックバスへ完全版についての解説と、ネットの反応をお届けします。スナックバスへ完全版って何？その名称は私が勝手にそう呼んでるだけだから気にしないでほしいんだけど、4月9日に突然 X で、スナックバスへがトレンド入りしたんだ。原作で何かあったってこと？いや、そうじゃなくて、夜8時頃に、ネメシス、という YouTuber が突然オリジナルアニメを公開したんだ。それが、アニメスナックバスへ、というタイトルで、内容はアニメ版で物議を醸した第8話の完全漫画再現バージョンだったんだ。第8話って言うと、例の、タートルズ、が登場する回ね。わからない人に説明すると、アニメの第8話には、タートルズ、をもじった、猫チーム、という4人組が登場するんだけど、原作ではその4人、早尾、富野、庵野、深海、という名前だったんだ。誰が聞いてもアニメ界の巨匠しか想像しない名前ね。で、その4人が、スナックバスへ、に来店し、放送コードギリギリのやりとりをアケミちゃんと繰り広げるという内容なんだ。それが、アニメ版では、猫レッド、猫ブルー、などの平凡な名前に変えられ、来店するところまでで終わってしまうという、非常に中途半端な登場のさせ方だったんだ。はぁ？だったらやらなきゃよかったんじゃないの？その回、スナックバスへ、は本放送中にほとんどトレンドに入らなかったんだけど、トレンド入りしたのは監督の炎上を除けばこの回だけなんだ。もちろん内容はほとんどが、日和くらいなら最初からやるな、というものだった。そりゃ誰だってそう思うでしょ。そこで最初の話に戻るんだけど、今回、ネメシスさんが YouTube にアップした、アニメスナックバスへ、は、その回の漫画版の内容を完璧にアニメ化したものになっているんだ。それはすごいね。しかもめちゃくちゃテンポがいい。ずんだもんや四国メタンが喋っているのもそれはそれで味があって面白いんだ。四国メタンがアケミちゃん役なのか。意外とハマってるね。ファンの間では、これこそが俺たちが見たかったスナックバスへ。と大盛り上がりしてるんだけど、本当の盛り上がりの要因はそこじゃなくて、この動画が公開されたわずか2分後に、原作者のホビブン渋川さんが X で拡散させたことなんだ。え？たった2分後に？しかもこの、ネメシス、さん、3月25日にアカウントを開設して、公開した動画はこれ1本だけなんだ。それは、というわけで、ファンの間では、ネメシスイコールホビブン渋川、説で盛り上がっている、というわけなんだよ。なるほど。あのアニメに対する原作者の無言の抗議、ということね。でも、それだけじゃ、ネメシス、がご本人だという証拠にはならないよね。もちろん、ネメシスさんがあらかじめホビブン渋川さんに許可を取っていた可能性だってあるし、今日の夜8時に公開します、と連絡を受けていた可能性だって否定できないんだけど。まあ、ネット民なんて面白い方の説を採用するものだからね。渋川さんが無言でポストだけしているのもその可能性をますます強めてるというわけね。というわけで、この件で盛り上がっている X 民の反応を紹介するよ。俺が漫画読みながら思ってたイメージそのまんまを、ネメシスっていう個人ファンが動画にしてて投稿してた。作者にも認知されてるっぽいけど一体何者なんやろな。ずっとボケ。アニメ化で原作者がキレた、みたいな話は山ほどあるけど、アニメ版の放映が終了したタイミングで原作者が自主制作のアニメを匿名でアップロードした、はさすがに空前絶後では。アニメ化でこけて監督が SNS で大暴れし赤消し逃走、その後に漫画原作者が完璧な自作アニメを動画サイトに投稿って、もう本当に、スナックバスへ、として、完成、してて好き。アニメでは改変された名前やカットされたミュータントを差別するのか、という流れまで映像化してるのが面白すぎる。原作者直々の、アニメ制作はアニメーターだけの専売特許じゃねえぜ、を見せつけられたよ。原作者は原作の権利を持っているからテレビアニメ放送中に、アニメスナックバスへ、を勝手に制作し公開することができる、盲点。言うてこのネメシスって人、ホビブン先生本人という確たる証拠はないし、今回のスナックバスへのファンメイドアニメもいろいろ動画投稿してるうちの一つなんでしょ？って思ってホーム見に行ったらこの動画のみだったのでめちゃくちゃ笑ってしまった。まあまだホビブン先生がファンメイドアニメを無言で共有しただけかもしれませんからね。投稿後2分で。先生自ら、これが本当のアニメかぜするのはパワーが強すぎませんか。バスへ作者のこの絵って、間違いなくアニメ版スナックバスへを殺してるんだけど間違いなく救ってもいる神の絵って。原作の世界観や勢いとはかけ離れたアニメ化が施され原作の人気エピソードさえも微妙な改変をされた結果、原作者自らが自主制作で作り直し無言で投下するの、決まりすぎ。アニメでひよってできなかったことを、原作者が自らの責任でアニメ化して投稿するというの、まさに表現の自由でいいんじゃないかな。監督が炎上して逃亡した後に原作者ご本人、が赤ペン先生版アニメスナックバスへを公開したの、正直めちゃくちゃ面白い。
公式からアニメが出ちゃったせいで今地上波で流れてるやつの正体が謎になっちゃったよ。動画タイトルがアニメスナックバスエなの面白すぎるな。これがそうですという話じゃん。アニメスナックバスエの文字列のキレが怖すぎる。煽りとか冗談抜きでスナックバスエのアニメ化に求めていた速度とクオリティそのものが出てきてびっくりしている。これが良かった、これで良かったじゃなくて、発表したアカウント名がネメシスなのもなかなかいい。笑いで復習したんだな。名前なんでネメシスなん。人調べるか。想像以上に腹渡にえくりまくった名前だった。完成したアニメに納得いってないから作者が出張ってきました。で冷静に捉えると結構深刻な案件なのでは。ついこの前漫画原作ドラマでそういう圧力があったばかりじゃん。猫チームのハチマキのトーンの下りどうなるんだろうなと考え込むぐらいバスエが好きだから、その回答を作者本人が作ってきたことが本当に嬉しい。 YouTube に上がったアニメがこれが俺たちの求めてたもの、原作者がやりたかったテンポって感じで盛り上がってるの見るとテレビ版を楽しんでた俺は何なんだろうと切ない気持ちになる。あのアニメ版を楽しんでる人もいたのか。声優さんたちは熱演してたからそれが否定された気持ちになるのは理解できるな。でも監督がなんと言おうとこれだけの人たちがアップテンポなスナックバスエを望んでいたことだけは事実よね。もしかすると原作者もね。こうなったらネメシスさんが全話作り直したらいいんじゃないかしら。そこに高橋理恵さんの声が乗ったら胸熱だね。皆さんはどう思われましたか。コメントでご意見を寄せください。チャンネル登録高評価もよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。